おはようございます。おはようございます。ハレルヤ。アメン。おはようございます。皆さん、早いですね。朝早いですね。アメン。今日はですね、雨降ってません。曇りですね。ですから、外に行くことできます。それでは、早速、行きましょう。行きましょう。今日は曇ってますね。曇ってます。では行きましょう。空は曇りですね。ございます。アメン。止まってます。画面が止まってます。私動いてますね。はい。ちょっと寒いですね。ちょっと肌寒いです。見てください。こういうふうにですね、お祭りのね、お祭りのこの提灯をつける電線が、貼られてますね。これはそのお祭りの用意ですね。今月の24、25ですね。この商店街ではお祭りがあります。そして私たちは、その教会として、教会として、みーちゃん、おはようございます。教会として賛美歌を歌う予定ですね。それはお祭りに、なんか参加するということではありません。お祭りに参加するのではなく、おはようございます。お祭りに参加するのではなくて、そのお祭りという偶像崇拝に対してですね、イエス様を祭るという、イエス様祭りということを、イエス様祭りはイエス様にあって祭ると、イエス様祭りに対抗して、イエス様祭りとして対抗するということですね。はい。イエス様ワッショイですね。イエス様ワッショイ。どういう形で賛美するかはちょっとまだ決めていませんが、イエス様ワッショイをする予定です。これ日々そう。こういう花もですね。これがベコニア。お花きれい。そうですね。全部で買い物して、やっぱりお店の中はですね、放送はできないのではないでしょうか。お店の中で、
もうそしたらですね、多分それは違法になってしまうでしょう。許可が必要ですね。前放送した。前放送した。シャロームってどういう意味ですか。平安がありますようにという意味ですね。平安がありますようにという意味です。友人がついにクリスチャンになると言ってくれました。よかったですね。よかったですね。アメン。アメン。そうです。今度はですね、皆さんが伝道する番です。皆さんが伝道する番です。ね。どんどん伝道してください。賛美歌歌うんですか？はい。賛美歌歌う予定です。予定です。是非とはどういう意味ですか？是非という意味です。是非という意味です。はい、それではですね、今日のメッセージ。ワオというのはどう見ですか？ワオっていうのは WAO ですね。WAO。驚きの言葉です。こんな素晴らしい放送はめったにないと思います。アメン。アメン。皆さん、このコメントを聞いてください。このコメントを聞いてください。こんな素晴らしい、詩人がついに、主人がついに、主人がついにキリスト教に行けば、いいんじゃないって言い出しました。アメン、よかったですね。素晴らしい。素晴らしい。アメン、皆さん。皆さんの信仰で、皆さんの信仰で現実が変わるんです。皆さんのね、この皆さんがこの放送を見るだけで神様の力が働くんです。イエス様を賛美することは宗派関係ないですか。いやどこの教会でも賛美歌歌います。どこの教会でも賛美歌歌いますが、油注ぎの中で。油注ぎの中で賛美をする必要があります。霊と誠をもって礼拝せよとあります。霊と誠をもって礼拝しなければなりません。油注ぎがなければ、まあ、本当の賛美になりません。皆さんの信仰が、皆さんの信仰が神様の力を招いて皆さんの生活が変わるんです。子供が信仰の意味を分からずにお祈りしても大丈夫ですか？信仰の意味を教えてあげてください。誰に祈るかをね、教えてあげてください。イエス様、牧師様、おはようございます。ラキスさん、おはようございます。おはようございます。イエスさん、私たちの信仰が、彼氏にプロポーズしてもらいました。イエス様のおかげです。いや、信仰結婚でなきゃダメですよ。信仰結婚してくださいね。お二人が、信仰をしっかり持たないと、それまで結婚をね、待ってください。ね。信仰のないまま結婚してもうまくいきません。信仰結婚しないと、人生が、ね、失敗します。多くの人が結婚に失敗してます。多くの人が結婚に失敗してます。ですから皆さん、慌てないでください。慌てないで。
信仰結婚できるまで待ちましょう。信仰結婚できるまで待ちましょう。恋愛結婚で仲いい夫婦もたくさんいます。見かけです。見かけです、ね。神の愛がなければ結婚ではないのです。神の愛がなければ結婚ではありません。結婚できないんですけど、どうすればいいですか。イエス様に祈ってくださいね。イエス様に祈ってください。パールさん優しい人ですね。パールさん優しい人です。イスラエルのお祭り賛美見つけました。アメン。アメン。アメリカ人がジーザスクライストと叫ぶのは、どういう意味ですか。驚くときにやるかな。驚くとき。でもね、それは良くないですね。オーマイゴッドとかね、そういうのも結局、最初は、まあ、信仰的なことで言ったんですけど、その信仰をからかうかのように、ね、一般にオーマイガッドとかジーザスとか言いますけど、それはあまり信仰的じゃないので、それは、言わない方がいいと思いますね。今度機会があればそちらに行きたいのですが、ぜひぜひ来てください。大歓迎です。大歓迎です。大歓迎ですね。皆さんの祈りがですね、皆さんの祈りが本当に日本を変えます。世界を変えます。皆さんの祈りがですね、皆さんの祈りがもう本当にこの、いろんなことを変えるんです。皆さん、歴史はですね、クリスチャンの祈りで歴史が作られてきたんです。学校でクリスチャン有名だよ。僕が学校で読めたんだよ。ありがとうございます。ありがとうございます。皆さん、クリスチャンの祈りがですね、歴史を変えてきた。クリスチャンの祈りが歴史を作ってきたんです、ね。ヒストリーメーカーって言うんです。ヒストリーメーカーっていうのは、歴史を作る人っていう意味なんですけど、それは皆さんなんです。これからの歴史を作る人は皆さんなんです。神の力で歴史が作られるんです。クリスチャンの祈りによってですね、クリスチャンの祈りによって歴史が作られます。ですから皆さん思い切って祈りましょう。思い切って、もうね、願うこと、願うべきこと、どんどん祈るのです。皆さんの祈りが天に届きます。皆さんが願っていることをどんどん祈るのです。もちろんそれは良い祈り、良い願いだけですが、悪い願いはダメですよ。悪い願いは呪いになってしまうんですから。良い祈りをどんどんするのです。皆さん、皆さんはその天の鍵を持っているのです。天の鍵。鍵っていうのはね、こう、カチャって回すと開くでしょう。天の鍵を持っています。それは、イエス様という名前です。イエス様の名によって祈るのです。イエス様の名に力がある。イエス様の名前が鍵なんです。皆さんが、その、イエス様によって祈るならば、イエス様によって祈るならば、どんどん、どんどん、その、鍵によって神様が叶えてくれます。
ですから、ぜひ皆さん、祈ってください。祈って祈って、いろんなことを祈って祈って、いろんなことを祈るのです。祈っていいのです。祈っていいのです。まあ、いろんなことを祈っていいのです。キュウちゃん、寝落ち通話したいんだよ。今度かけていいや。寝落ち通話。はい、どうぞかけてください。はい。学校でキリスト教の授業が来週あります。楽しみです。まあ、多分学校の授業はですね、イエス様の教えはあまり学ばないではないかと。単なる、その、教養的なこと。まあ、キリスト教の学校たくさんあるんですけど、キリスト教の学校がですね、どんどんイエス様の教えを教えたら素晴らしいと思うんですが、なかなか、そういうミッションスクールでは、努力が、イエス様の教えをあまり教えません。やはり、その、学校がですね、まあ、油注ぎが足りないというか、教える力がないというか、まあ、教養的になっちゃうんですね。単なる知識とか、教養を教える感じで、LTL に遊びに行っていいですか？いいですよ。ぜひ来てください。カトリックとキリスト教は別でしょう。いや、キリスト教を、まあ、大きく分けると、プロテスタントとカトリック。プロテスタントとカトリックに分けられます。まだ他にもありますが、正教会っていうのもあります。正教会っていうのもありますが、まあ、その、大方、プロテスタントとカトリックと分けていいと思いますね。プロテスタント、カトリック、正教会があります。私は田舎の学校ですが、クラスは2割クリスチャン。わお、そんないるんですか。素晴らしい。この放送を電車の中で流したら、車掌に怒られました。そうですか。LT 教官に行きたいです。はい。大歓迎です。大歓迎です。油すぎを受けてください。油すぎを受けてください。キリシタンとクリシャンの違い。多分、オランダ語かポルトガル語かスペイン語かなんかだと思うんです。キリシタンっていうのはね。まあ、クリシャンのことです。クリスチャンのことを、まあ、オランダ語か、何語でしょう、スペイン語でしょうか。キリシタンって言うんですよね。七夕大根配信、あ、今日七夕なんですね。今日は七夕ですね。LTL 来ていいですよ。LTL 来てください。皆さん、七夕はですね、七夕は、星に願いをかけますね。星に願いをかけますけど、それはもちろん良くないですね。星に願いをかけてはいけません。私たちはあくまでもイエスキリストに、願うべきですね。イエスキリストに願うべきです。星に願ってはいけません。ですから、あ、電話が鳴ってきた。誰でしょう。ちょっと待ってください。誰ですか。ちょっと失礼します。電話が鳴っています。あ、
はい。電話が鳴っております。ですから皆さん、ぜひ、七夕、皆さんも知ってると思いますが、偶像崇拝ですから、偶像崇拝ですから、その七夕を、お祝いしないでくださいね。短冊で願い事を書かないでください。星に願ってもそれは意味がありません。星に願い事をしてもですね、叶えられません。むしろそれは偶像崇拝の罪を犯します、偶像崇拝の罪を犯してしまいますから、かえって、願いが叶えられなくなるという、本当に願いを叶えたいなら、本当の神様、生きた神様に願いましょう。おはようございます。ご苦労様です。今日申されたことはですね、私たちはせっかく叶えられる祈り、叶えられる祈りができるのですから、私たちはもっと、もっともっと祈っていいのです。皆さん、私たちはね、せっかく、祈りが叶えられる祈りができるんですから、もっともっといろんなことを祈りましょう。世界のこと、日本のこと、政治のこと、経済のこと、様々なことを祈りましょう。今度の日曜日は、中絶反対のマーチをします。マーチをします。午後3時半から放送しますが、皆さん、あれも祈りなんです。あれも祈りです。つまり、中絶が日本からなくなりますように。世界からなくなりますようにという祈りを込めたマーチなんです。皆さん、私たちは神様に力があり、全能の力があるんですから、その、私たちは、ね、あれは良くないな、ああいうことは、大変だな、と。いろんな問題だらけじゃないですか。日本でも、世界でも問題だらけです。その、問題に対して、ね、静観してはいけません。放置してはいけません。私たちの、そういう世の中の問題に対して、祈るという素晴らしい手段があるんです。信仰がなかったら祈らないのです。信仰がなかったら祈らないのです。ですから、ぜひ皆さんは、信仰があるんですから、皆さんが思わされたこと、祈るんです。もし皆さんがニュースを見ます。ひどい事件があります。ひどいことがあります。そしたらそれは祈るためなんです。皆さんが、ニュースを見ることは祈りなさいということなんです。祈りなさいということですね。
皆さんが何か、この世の中の何か問題を、テレビとかネットで見たらば、それは祈りなさいということなんです。皆さんの祈りに力があるんです。ぜひ皆さん祈りましょう。祈りましょう。祈りましょう。ね。皆さんの祈りに力があるんです。皆さんの祈りに力があります。絶えずイエス・キリストに祈っています。アメン。この放送も、伝道放送ですけど、祈り放送でもあるんです。祈り放送でもあります。リバイバルのために祈っています。リバイバルのために祈っています。人が救われるように祈っています。キューちゃんはニュースを見るために祈ってるんですか？はい、私はですね、世界のニュース、日本のニュースを、見て祈ります。祈ります。特にね、イスラエルについてよく祈りますね。イスラエルのニュースがすごく多いです。また、あれですね、イスラム教の過激派について祈りますね。イスラム教の過激派について。あと、北朝鮮のことについても祈りますね。北朝鮮。祈ることがたくさんあります。皆さん、離婚した私でも信仰で救われるのでしょうか？もちろんですよ。もう離婚しても救われます。離婚しても救われます。誰でも救われます。誰でも救われます。ぜひ皆さん、誰でも救われます。大阪夫妻さん、夫妻、おはようございます。おはようございます。皆さん、今、世界はですね、悪魔に、もう、やられています。悪魔に、苦しめられています。しかし、神様が、神様が悪魔に負けません。十字架によってですね、イエス様は悪魔に、勝ちます。ですから、ぜひ、皆さん、これから、イエス様が、悪魔に、攻撃をします。悪魔に攻撃をします。ですから、皆さん、ぜひですね、これから、皆さんの祈りで、十字架のペンダント、十字架のペンダント。これから日本は逆転します。逆転してですね、神様はいると思います。以前は信じてませんでした。これから日本がですね、日本の季節ですから、日本が、クリスチャンの国となります。クリスチャンの国となります。皆さん期待してください。期待してください。これから、日本はですね、日本は変わります。変わります。これから日本はですね、驚くことが起きます。驚くことが起きます。そのためには祈りが必要です。兄ちゃんに暴力を振るのをやめれました。アメン。そう、暴力はね、まさに悪魔の、悪魔の操りですね。暴言暴力は悪魔の操りです。多くの人は知らず知らずですね。知らず知らず、悪魔に、操られて、
暴言暴力をしています。ぜひ皆さん、私たちは神様がしてほしいことをしましょう。神様がしてほしいこと、ぜひ皆さん、正しいことを学びましょう。正しいことを学ぶのです。悪魔に操られてはいけません。悪魔に操られないで正しいことをしましょう。正しいことをするんです。私もクリスチャン人生で主に感謝です。アメン。私もクリスチャン人生で主に感謝です。私がいつも正しいのではありません。イエス様がいつも正しいのですね。イエス様がいつも正しい。その正しい方を、に従う、正しい方をに従うんですね。イエス様こそ、顔くらしました。イエス様こそ正義です。イエス様こそ正義です。人間はですね、みんな正しくないのです。人間はみんな正しくありません。人間は罪人です。しかし、そのイエス・キリストを信じるときに、罪が許されて、義とされるんです。私たちは、自分が、私たちはですね、自分が正しくて義とされるのではありません。義であるお方、義である方、義であるお方を、信じているので、イエス・キリストのゆえに、イエス・キリストのゆえに私たちは義とされます。はい、ナイフさん、おはようございます。ナイフさん、おはようございます。イエス・キリストのゆえに義とされるのです。十字架のゆえに、十字架のゆえに私たちは義とされるのです。はい、私たちが天国に行くのは良いことをしたからではありません。イエス・キリストを信じた、その信仰によって、イエス様の血によって義とされて、それで天国に行けるんです。何かね、その自分が立派なことをしてから天国に行けるわけではありません。自分がその正しく生きたから天国に行けるのではありません。イエス・キリストのゆえに、イエス・キリストの十字架のあがない、十字架のゆえに天国に行けるのです。これは結構今日は蚊が多いですね。ちょっと気になっちゃって、ごめんなさい。今日はなんかやたらと蚊が多いです。自分の罪を認めようということでしょうか。そうですね。私たちは自分の罪が許される必要があるんだということです。自分の罪を、その、この本当に気になっちゃうんですね。これが多いですね。ちょっと顔少ないところで書いてくるんでしょうかね。はい、まあそういうわけで、私たちは以前は悪魔の味方をして、悪いことをしていましたけど、今は神様の味方をして良いことをしましょう。神様の味方をして良いことをするのです。
そして今まさにクリスチャンの出番です、クリスチャンの出番です、クリスチャンがですね今祈って、神様の働きをするのです。神様の働きをしましょう。私たちは、多くの人は、暇つぶしで時間をもてあそんでいます。しかし私たちはもう、時間が足りないぐらい、いいことをしなければなりません。時間が足りないぐらいスプレーしてきたんですけどね、スプレーしてきたんだけどあまり効かないんです、時間が足りないぐらい私たちは、神様のために働く必要があります。この伝道部屋も結局は、その伝道ですから神様の働きなんです。この伝道も神様の働きです。そして、ぜひ皆さんにも神様のために働いてほしいのです。こんな有意義な放送なかなかないと思います。続けてね。アメン、アメン。ぜひ、皆さんも一緒に神様のために働いてほしい。皆さんもその十字架の力で生きてほしい。今まで何のために生きるか、分かんなかったと思います。皆さんの人生の目的が何だったか分かんなかったと思います。ぜひ皆さん、イエス様のために、福音のために、人を救うために、十字架の力で人が解放されることを願ってください。もう日本は 99% 悪魔の人質です。 99%多くの人たちは、こうやって通勤通学をしています。しかし彼らは悪魔に束縛されています。悪魔に騙されています。彼らを救う必要があります。彼らを、悪魔から救う必要があります。滅びから救う必要があります。皆さん救われたのは、ね、今度は他の人を救うためなんです。他の人を救うために皆さんが救われたんです。ぜひ皆さん、これから皆さんの出番です。皆さんの出番です。苦しい人生、信仰滑り台、百歩人生。そうです。皆さんは真理を知って、皆さんは自由になったんです。今までは皆さんも悪魔に縛られていました。人生の意味がわかりませんでした。しかし今、皆さんは人生の意味を知ったんです。皆さんは自由になりました。信仰によって自由になりました。その自由を、欲のために使わないで、欲のために使わないで、良いことのために使うのです、イエス様のために使うのです。イエス様のためにこれから、自分を捧げて、自分の、あ、おはようございます、自分を捧げて、自分のもう生きる目的はもう自分ではないと、自分のために生きるのではない、もうイエス様のために生きる、もうその霊的な戦いで悪魔側からね、イエス様の側に変わるんです。悔い改めというのは自分の立場を変えることです。悔い改めというのはね、罪を犯し悪魔が喜ぶような生き方からポジションを変えて、これからは神様のために良い行いをするために立場を変えなきゃいけません。多くの人は悪魔の立場にいるということを理解しなきゃいけません。悪魔の
悪魔のガーディーいるんだ。そういう、まあもちろん自覚はないですよ。は、自覚してそういうことをしてるわけじゃなくて、騙されて、悪魔に騙されて、悪魔に騙されて、悪魔の、その側に、いさせられてるというか、束縛されてるんです。そして悪魔の働きをしてるんですよ、皆さん。ね、悪魔の奴隷、罪の奴隷で、その悪魔の働きをさせられてるんです。つまり悪魔に協力しちゃってるんです、皆さん。多くの人はそれを知らないんです。知らないで罪を犯し、その罪を犯すというのは、まさに悪魔に加担しちゃってるんです。悪魔に加担しちゃってるんです。その悲惨さ、そのとんでもなさを気づいてないんです。ああ、そうだ。ああ、私は、あのアメージング・グレイスのですね、書いた、何て言うんですかね、アメージング・グレイスを書いた人がですね、奴隷商人をやってたんですけど、ああ、私は、人間を奴隷として、人間の売買をして儲けていた、とんでもない罪人だと、気づいて、ね、神様ごめんなさい。神様ごめんなさい。ね、そのように悔い改めて許されて、その許された、その感激がアメージング・グレイスですね。アメージング・グレイスは、その時できた歌ですけど、あの歌詞、歌を作った人のように、ああ、私はとんでもないことをしてきた。悪魔に騙されて、ね、人間に対して、ひどいことをしてきた罪人だと、そのように、皆さんも気づいてほしいのです。悪魔の味方をするというのはそういうことなんです。悪魔の味方をするということは、結局は、とんでもない悪いことをするということです。皆さんは、私はそんな悪いことしてません。私はそんな悪いことしてませんと思うかもしれません。そうではないんです。そうではなくて、人をからかったり、人を罵ったり、ね、もう神様に対してですね、不満を言ったり、人生ね、人生つまらないとか、ね、そういうふうに言うだけで、もうそれは神様に対して罪を行う、罪なんですね。ぜひ皆さん、これからは、悪魔の協力しないで、ね、悪魔に協力しないで、イエス様の味方をしましょう。そして、ね、イエス様が皆さんの味方になります。今までは、皆さんが悪魔の味方でしたけど、今度はイエス様の味方になることによって、イエス様が味方になります。皆さん、神様に敵対してはいけません。神様に敵対したらば、悪魔と同じ運命になってしまいます。悪魔に味方してはいけません。ぜひ皆さん、一緒にですね、正しい生き方をしましょう。ね、正しい生き方をするのです。もう、ね、罪を犯してはいけません。イエス・キリストの教えに従って、正しいことをしましょう。ね、イエス・キリストの教えに従って、悪意を捨て、敵意を捨て、悪意や敵意を捨て、憎しみ、怒りを捨て、
って人に愛を示す人になりましょう。愛のない人間から、愛のない人間から愛のある人になりましょう。呪いの人生じゃなくて、呪いの人生じゃなくて祝福の人生を送りましょう。天国マラソンを一緒に完走しよう。アメン。天国マラソンを一緒に完走しよう。そうです、皆さん、私たちは以前は、地獄マラソンでした、地獄マラソンを、やめて天国マラソンにしましょう。天国マラソン、地獄にマラソンしてはいけません。コースを変えましょう。地獄コースから天国コースに変えるんです。では証をしましょう。皆さん、証タイム行きましょう。ちょっと待ってください。ちょっと、これ飲みますか。はい、証タイムです。この放送を見て天国に行けると確信しました。アメン。これからですね、悪魔の味方をしないで、イエス様の味方を、あ、じゃないです。イエス様を信じて、イエス様を信じて、悪魔の味方から、イエス様の味方になった証、神様の存在を確信しました。涙がこぼれました。これからは悪魔の味方じゃなくて、イエス様の、じゃなくて、イエス様を信じて、イエス様を信じて、イエス様の味方になった証、イエス様の味方になった証、スタート。僕が売春をやめれたのは神様のおかげです。ありがとう。イエス様を信じて、悪魔の側に、から神様の側に変わった証、人生の目的が、イエス様のために生きるということをした証、人生の目的はイエス様だったんだということが分かった証、スタート、スタート。スタート。イエス様を信じて重荷を捨てれました。俺は悪子めをやめるぞ、牧師。在特会やめれました。信仰してから人生が変わりました。在特会を早急にやめたいです。テレビ番組を見てるとサタンだらけだとわかります。聖書を読むのが忙しくて仕事を辞めました。イエス様しかないと感じる。イエス様が大好きなことを家族に忍ばずワッショイしています。毎年天国マラソンに参加することにしました。朝晩Qちゃんの放送を見て大笑いしています。禁煙できました。キリスト教に入ります。霊的緊張でサタンを撃退。散々荒らしてきました。イエス様を信じれば許されますか？許されます。私も今日から天国会社社員だ。この放送で主人が清くなってきました。アメン。散々にこの間で荒らしてきましたが、イエス様を信じれば救われますか？救われます。毎日がスキップ人生。今日こそお風呂に入る勇気が出てきました。強制労働の謝罪をすべきだと思う。神様がそばにいることは分かります。昔悪だったけど、僕も変わりますか？変わりますよ。変わります。パソコンのアダルト動画をすべて削除しました。アメン。アダルト動画をすべて削除しました。アメン。AV を全部捨ててスッキリしました。アメン。もう本当に霊的に汚いのです。霊的に汚い。その汚いものを捨てましょう。汚いものを捨てるのです。
汚れたままでいてはいけません。きれいになりましょう。きれいになりましょう。ものの見方が霊的になりました。自動ポルノを消去しました。自動ポルノを消去しました。それが悔い改めです。それが悔い改めます。72番やめます。それが悔い改めです。それが悔い改めです。イエス様にだんだん心が開かれていきます。イエス様は身近にいたんですね。アメン。アメン。イエス様は身近にいたんですね。アメン。その通りです。イエス様とハイタッチしました。いいですね。イエス様とハイタッチしました。イエス様のことをもっともっと知りたい。イエス様のことをもっともっと知りたい。アメン。女性を性の対象と見ないように主人に伝道しました。素晴らしい。素晴らしい。僕から72番の悪霊が出ていくように祈って、キリちゃん。アメン。アメン。アメン。72番の悪霊を出てけ。72番の悪霊を出てけ。イエス・キリストの皆によって出てけ。リスナーから72番の悪霊を出てけ。72番の悪霊を出てけ。世界から、世界から72番の悪霊を出てけ。公職の悪霊を出てけ。公職の悪霊を出てけ。世界から公職の悪霊が出てけ。アメン。アメン。アメン。皆さん何でも祈っていいのです。良いことをどんどん祈りましょう。もう祈るべきです。イエス・キリストの名に力があります。イエス・キリストの名に力があります。もうバンバン祈りましょう。ね。皆さんもう自分の部屋で、悪霊を出ていけと、悪霊を出ていけと、ね、祈ってください。じゃあちょっとやってみましょう、皆さん。ね、こう言ってください。悪霊を出ていけ、皆さん言ってください。悪霊を出ていけ。私から悪霊を出ていけ。私の家から悪霊を出ていけ。イエス・キリストの名によって命じる。悪霊を出ていけ。私から悪霊を出ていけ。家族から悪霊を出ていけ。イエス・キリストの名前によって命令する。イエス・キリストの名によって命令する。悪霊を出ていけ。皆さん本当に言ってください。言ってください。もう、皆さん、そうです。それが大事です。ね、皆さんは、その、私の力じゃないですよ。イエス様の力ですね。私の力じゃありません。イエス様の力です。どんどん言っていいですね。もう、それがカリスマ派ですね。カリスマ派はですね、悪霊を追い出すのがカリスマ派です。イエス様の名前に権威があるんですね。イエス様は、その天の権威、地の権威を持っています。イエス様は全ての権威を持っています。そのイエス様の名前によって祈るということは、イエス様の名前に権威があるんです。もう皆さん、電車の中でもどこでも行ってください。もう会社でも学校でも行ってください。その悪霊が本当に出ていきます。悪霊が出てきます。そして悪霊が出ていくと、ね、災いがなくなってくるんです。悪霊が出ていくと災いがなくなってきます。本当です、悪霊がいるからいろんな問題があるんです。
悪霊がなくなるとですね、病気も治ってくるんですね。病気も治ってきます。ぜひ皆さん、その、悪霊を追い出していきましょう。悪霊を追い出していくんです。そうすると、良いことが起きてきます。悪霊を追い出すと良いことが起きてきます。皆さん、本当です。本当です。日本が良くなるためには、日本から悪霊を追い出すんですね。日本から悪霊を追い出す。そうすると、リバイバルが起きるんです。リバイバルが起きます。そしてリバイバルというのは、そのどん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 悪霊が出ていくことですね。リバイバルというのは、どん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 、どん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 悪霊が出てきます。どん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 悪霊が出てきます。それがリバイバルですね。僕、今日誕生日おめでとうございます。誕生日おめでとうございます。そうです、皆さん。十字架の力に期待するのです。十字架の力に期待するのです。十字架の力が皆さんを祝福します。十字架の力が悪霊を追い出します。十字架の力が皆さんが癒されていくんです。皆さん、本当です。皆さんが祝福されるには、幸せになるには、どうしても十字架の力が必要です。今までは、ね、悪魔の力で生きてました。罪の力で生きてきました。それは、その、呪いしか来ないですね。呪いしか来ない。皆さん、七夕は偶像崇拝です。偶像崇拝したら呪いが来ます。呪いが来ます。キュちゃん祈り始めてから人生が楽しいです。アメン。十字架の力によって、皆さん、良いことが来るのです。良いことが来るのです。良いことが来るのです。家の仏壇を破壊しました。クリスチャンになります。アメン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 。ますます、ますます祝福が来ます。ますます、良いことが起きてきます。神の力で生きるのです。神の力が必要なんです。神様の力。神様の力が必要です。求めて求めて求めましょう。求めるのです。求めるのです。願うのです。植え替わるのです。もう私たちは真理を知ったんですから。真理を知ったら、もう迷ってはいけないのです。多くの人は迷っているんですね。何が真理かわからないんです。どうしたらいいかわからないのです。多くの人は、その悩んで、苦しんで、人生が終わっちゃってるんです。しかし皆さんは、真理を学び、真理を聞いてるじゃないですか。皆さんは真理を聞いているわけです。皆さんもう迷うことはないんですね。もう迷うことはありません。皆さんは、その、一心に歩めばいいのです。一心に、信仰で歩むのです。確信して喜んで、確信して喜んで歩んでいいのです。これから素晴らしいことが起きるんです。神様は生きていて、素晴らしい祝福を与えます。今日も皆さん、その、今日神様が何かご計画があって、素晴らしい一日にしてくれると信じましょう。素晴らしい一日にしてくれると、信じるんです。良いことが起きると信じるのです。良いことが起きると信じましょう。
もちろん大地震が起きるかもしれません。火山が爆発するかもしれません。わかりません。災い、災害も増えるとありますから、災害は増えるでしょう。それは神様のご計画です。しかし、その災いの中で祝福も来るのです。この世の災いの中で、この世の災いの中で、イエス・キリストに会って祝福も来るのです。皆さんは、その、信仰によって祝福を受けてください。多くの人は呪いを受けているんです。多くの人は呪いを受けています。しかし皆さんは祝福を受けるのです。祝福を受けるのです。イエス・キリストを信じなければ祝福は来ないのです。罪があっては祝福は来ないのです。罪が許されて、初めて天から窓が開いて祝福が来るのです。御心を行って、イエス・キリストを通して、神様の御心を行って、初めて天から天の窓が開いて祝福が来るのです。祝福が来るのです。誰でも、その神様の祝福を、イエス・キリストを信じる信仰によって、ゲットできるのです。ゲットできる。皆さんは今まで、皆さんの祝福を悪魔に横取りされてたんです。皆さんは、その悪魔に皆さんの祝福を乗っ取られていたんです。騙し取られていたんです。詐欺に遭っていたんです。皆さんは詐欺に遭って皆さんの祝福が盗まれていたんです。しかし今、イエス・キリストを信じる信仰で、その祝福をですね、悪魔から奪い返すことができるんです。悪魔から今まで盗まれていたものを取り返すことができるんです。天から祝福のシャワーが浴びれるワッショイ。天から祝福のシャワーが浴びれるワッショイ。信仰で自然が美しいと思えるようになりました。アメン。アメン。ぜひ皆さん、これからは祝福の人生です。呪い人生から祝福人生です。呪い人生から祝福人生です。皆さん、希望に満ち溢れましょう。皆さんの将来は素晴らしい。これから素晴らしいことが起きるんです。信じて喜ぶんです。わあ、これからきっと素晴らしいことが起きる。これからね、永遠の天国にも行ける。パラダイスに行けると信じるんです。パラダイスに行ける。将来死んでも、ね、天国のパラダイスに行ける。永遠の世界、永遠のパラダイスに行ける。皆さん信じるんです。信じるんです。天国ポイントたくさん貯めてください。天国ポイントたくさん貯めてください。皆さん、油注ぎがあるというのは、油注ぎがあるというのは、神様の、認証を受けているからですね。神様の認証を受けるから油注ぎがあります。もし、悪いことしてるならば油注ぎないんです。いいですか？悪いことしたら油注ぎがなくなるんです。罪を犯したら油注ぎがなくなります。今、私たちが油注ぎを受けているということは、神様に認証されているんです。エペソ一章にあるように、聖霊様は神様からの認証なんです。神様からの認証なんです。神様から保証を受けているんです。神様から保証を受けているんです。ぜひ皆さん、油注ぎが、神様の、ちょっと読んでみましょうか。
ちょっとそこのとこ読んでみますね。ちょっと待ってください。エペソ1章、14節、13節から。またあなた方もキリストにあって真理の言葉、すなわちあなた方の救いの福音を聞き、またそれを信じたことによって約束の聖霊をもって証印をされました。聖霊は私たちが御国を受け継ぐことの保証であられます。これは神の民の贖いのためであり、神の栄光が褒めたたえられるためです。油注ぎというのは聖霊を受けるということですね。そしてその聖霊は保証だと書いてあるんですね。保証であり、それから証印だと書いてあります。証印、つまりお墨付きですね。お墨付きです。私たちがね、イエス様を信じることに、ね、保証される。証印を押される。もう、お墨付き、ハンコですね、ハンコ。あなた、合格。あなたは合格です。聖霊様がですね、イエス様の焼き印です。私たちは、その聖霊を持ってる。油注ぎを持ってるということは、神様にお墨付きをもらったんです。保証をもらったんです。ですから油注ぎは大事なんです。油注ぎはなぜ大事ですか？それは、神様の証印だからです。キーちゃん辛いです。大丈夫です。恐れてはいけません。恐れてはいけません。イエス様がいます。イエス様がいます。天国ポイントで永遠の命をもらえるのではありません。信じる信仰によって永遠の命がもらえるんです。信仰によって永遠の命がもらえます。信じた後、その天国ポイントを貯めることができます。信じた後、天国ポイントを貯めれます。ぜひ、皆さん、信仰を持つことと、信仰を持つことと、天国ポイントを貯めることと、ね、信仰を持ってから、救われてから、今度は天国ポイントを貯めることができます。天国ポイントとは何ですか？天国ポイントというのは、天の宝ですね。天の宝。私たちは天国に行くだけじゃなくて、天の宝を、天の宝を、貯めることができます。学校に行ってきます。教会に行ってきます。教会に行ってきます。ぜひ、天に宝を貯めましょう。皆さんがこの放送に来るだけで、天国ポイントが貯まります。この放送を見るだけで、天国ポイントが貯まります。キューちゃん死にたいです。助けてください。死んではいけません。死んではいけません。イエス様助けてと言ってください。イエス様助けて。イエス様助けてと言えば、イエス様が助けてくれます。イエス様助けてと言えばですね、助けてくれますから、決して死んではいけません。そうです、イエス様助けて。そうです、イエス様助けて。イエス様が助けてくれます。助けてくれます。誰でも助けてくれます。誰でも助けてもらいます。言わなければ助けられません。そうです、イエス様助けてというのが信仰です。イエス様助けてというのが信仰です。それが信仰です。多くの人は苦しんで、ね、苦しんでるのにイエス様助けてと言えないんです。それは信仰がないから、信仰がないからイエス様助けてと言えないのです。
苦しくて苦しくて一人で苦しんでる人がたくさんいます。誰でもイエス様助けてと言えばですね救われるんです。ちょっと言いましょう皆さん、ね、皆さん、初めて来てる方もいるかもしれません。こう言ってください、ね、イエス様助けてと言うんです。いいですか。 1-3 イエス様助けて、イエス様助けて。大きな声で言ってください。あ、千代さんおはようございます。千代さん言ってください。イエス様助けて、イエス様助けて。そう、心を込めて、心を込めて言ってください。イエス様助けて、イエス様助けて。あ、千代さん言っていますね。千代さん言っています。イエス様助けて。皆さん救いが来ます。救いがイエス様から来ます。イエス様から来ます。皆さんの問題が解決します。皆さんの苦しみがなくなります。皆さん、本当です、本当です。皆さん体験します。皆さんは神の助けを体験します。神の力を体験します。期待してください、期待してください。体験します。奇跡を体験します。奇跡を体験します。神の力を体験します。神様が働いてくれます。神様が働いてくれます。驚くべきことが起きます。期待しましょう、期待しましょう。イエス様は助けてください。何でもしますから。助けてくれます、助けてくれます。もう本当にもうハレルヤと言いたくなります。もうイエス様ありがとうと、ね、そのようになります、ね、もう先取りしましょう、ね、先取りしましょう。言ってください。イエス様ありがとう、イエス様ありがとう。もう祈りが叶えられたと信じるんです、ね、祈りが叶えられたと信じるんです。イエス様ありがとう、イエス様ありがとう。言ってください。イエス様ありがとう、言ってください、ね、涙がこぼれ落ちてきます。イエス様依存症です。それは最高の依存症ですね、最高の依存症。イエス様ありがとうと言っていいわけです。言うべきですね、言うべきです。アメン、アメン、アメン。素晴らしいです。言うべきです、イエス様に栄光を返しましょう、イエス様に栄光を返すのです、素晴らしい、素晴らしいです、イエス様に栄光を返すことが大事です。イエス様に栄光を返しましょう、はい。きっと素晴らしいことが起きるでしょう。きっと今日も良いことが起きるでしょう。皆さんネガティブに考えないでください。ネガティブに考えないで、ポジティブに考えてください。キューチャーは毎日何回乗ってますか。いつも祈っています。いつも祈っています。教会に行ってきます。お祈りしてきます。そうです。皆さん。信仰はポジティブですね。信仰はポジティブです。ファイナルメッセージ。はい。じゃあ、ファイナルメッセージいきます。ね、皆さん、ネガティブを捨てましょう。もう本当に、神様には何でもできる。神様には何でもできる。そしてその何でもできる神様が一緒にいるんだ。さっき、聖霊様の話をしました。聖霊様を持っている方は神様を持っているということでしょう。聖霊様がいるなら何でもできるんだ、何でもできるんだ。祈りによって何でもできるんだ、祈りによって何でもできるんだ。信仰を皆さん強めましょう。信仰を強くするんです。
信仰をレベルアップするんですね。もっと信じるんです。もっと信じるんです。ね、御言葉を信じるんです。御言葉を信じるんです。神様が全知全能であることを信じるんです。神様が、ね、いろいろ祈りを叶えてくれることを信じるんです。信じるんです。信仰がレベルアップすれば、神の力が働くんです。信仰がレベルアップしたらですね、奇跡が起きるんです。皆さん、もっと信じるんです。もっと信じるんです。期待するんです。そして祈るのです。ね、皆さんが力強く祈ってほしい。確信を持って、ね、迷わないで。迷わないで、ね、祈るんです。迷わないで。迷わないで。信仰を持って歩むのです。もう本当に神の力が、これから、もっと驚くように、驚くように神の力が働きます。それがリバイバルです。それがリバイバルです。もっと求めてください。もっと求めてください。もっと求めてください。もっと、もっと求めるのです。もっと喜ぶのです。もっと信じるんです。もっと信じるんです。もっと信じるんです。もっと祈るのです。もっと祈るのです。アメン。アメン。皆さん、私たちには鍵を持っているんです。天国の鍵を持っているんです。天国の鍵があり、イエス様がいるのです。イエス様が一緒にいるのです。イエス様が一緒にいるんです。皆さんは真理を知ったんです。真理を知ったんです。真理を知ったんです。ね。真のうちを歩みましょう。イエス・キリストに会って歩むのです。喜びましょう。ね。この放送で大勢の人がね、一緒に共有してるんです。私たちは信仰を共有してるんです。信仰を共有してるんです。イエス・キリストにあって信仰を共有してるんです。喜びましょう。喜びましょう。そして、子供にも見せたくなる放送です。すべての人が見るべきです。すべての人がね、すべての人が祝福されるべきです。今、ね、油注ぎを受けています。皆さん、油注ぎを受けています。霊的な解放を受けています。期待しましょう。期待しましょう。それじゃあ、招きをしましょう、ね。招きをします。今日の放送を聞いて、悪魔の側から、神様の側に変わりたい。イエス・キリストを信じて、罪が許されて、悪魔の味方をするのをやめて、イエス様の味方をして、神の力で生きていこう。神の言葉で生きていこう。神の愛で生きていこうと決心する人。神の愛で生きていこうと、生きていきたいと決心する人。アメンと言ってください。アメン。キュちゃんの放送を見ると心が癒されます。アメンと言ってください。アメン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 。神の愛しかない。神の愛しかない。神の愛しかない。アメン。アメン。ここのコメントに癒されます。ここのコメントに癒されます。本当に神の愛はすごい。神の愛はすごい。今日も会社でアメンと挨拶すると、会社が涙ぐんでいる。アメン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 。天道様、感謝します。今日も放送できたことを感謝します。今日も御言葉を、御言葉を伝えることができたことを感謝します。イエス様、今、アメンと言った方々が、神の側に立てますよ。悪魔から離れて、悪魔から離れて、悪魔の側ではなく、悪魔の陣営ではなく、神の陣営に入ることができますよ。
神様の味方をして生きれるようにしてください。そしてあなたがその彼らの、味方になってください。あなたが彼らの味方になって、これからその神様と共に歩む、神様の御心を行う生き方、神様の御心を行う生き方ができますように、あなたの力が注がれていると信じます。あなたの全能の力が働くと信じます。どうぞ今ここにいる方々の、罪が許され神の力が注がれますよ。神の力が注がれますよ。圧倒的に注がれますよ。神の力が注がれますよ。イエス様どうぞ、リスナーを祝福してください。素晴らしいことが起きますよ。あなたの栄光が表されますよ。イエス様お願いします。日本を救ってください。日本にリバイバルが起きますよ。イエス様お願いします。日本が救われますよ。日本に義の太陽が昇りますよ。あなたの力が働きますよ。あなたの力が日本中に働きますように。あなたの愛が注がれますように。人々が癒されますように。人々が解放されますように。悪霊が出てきますように。悪霊を追い出してください。悪霊を追い出して、素晴らしい祝福が来ますように。圧倒的な祝福が来ますように。サタンに奪い取られた祝福が来ますように。リスナーを祝福してください。イエス様の御名によってお祈りします。アーメン。ありがとうございました。皆さん、今日素晴らしい一日が来ると信じましょう。素晴らしい、その、新しい、その時が来ると信じましょう。イエス様に期待するんです。御言葉に期待するんです。皆さんの信仰が皆さんを救います。皆さんの祈りが日本を変えます。皆さんの伝道が日本を変えます。期待しましょう。それではありがとうございました。シャローン。良い一日を。シャローン。夜、9時、8時にまたお会いしましょう。シャローン。